皆さんこんにちは、その日の子です。私、JRA ファンオータムアンバサダー2024に前回から就任させていただきまして、今回がですね4回目の動画になります。前回までは森永先生にいろいろとね、馬券の買い方だったり、こう予想の仕方ですね、なんか軸をこう決めましょうねとか、そういうこう展開がありますよっていうのとか、すごい授業的に教えていただいて、この間ですね9月8日日曜日にセントウルステークスにチャレンジして実践編をやったんですけども、なんと的中できなかったんですよね。その時は残念だったんですけど、なのでですね、またその悔しさもありつつ、今回もまた勉強していきたいということでですね、今回はまたゲストもお呼びしております。今回のゲストは長谷川武弘さんです。お願いします、はい、よろしくお願いします。長谷川武弘と申します。お願いします。実際にやってみてどうです、競馬？悔しかったです。悔しかった。やっぱり買い方とかも、うん、なんか自分が思ってなかった買い方もあるっていうのも気づいたりとかして、はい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 、失敗して学んでる感じです、うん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 、今本当失敗は成功のもとですから、はい、ありがとうございます。僕らもね、痛みとともにいろいろと勉強していくんですよ。なんでああいうこと、はい、今その、はい、第一歩を踏んだなと思いました、うん、ね、なんでぜひぜひこれからも競馬楽しんでいってもらいたいと思うんですが、はい、今言ったその馬券の当たった外れたはもちろんなんですけど、はい、やっぱり競馬で大切なのは、はい、レース自体を振り返ってみるっていうね、はい、じゃあなんでこの馬が勝ったんだろうとか、うんうん、なんでこの馬はダメだったんだろうっていうのを振り返ってみると、はい、だんだん分かるようになってくる。それじゃあ今年のその外してしまったセントウルステークスを改めて振り返ってみたいと思います、はい、そうですね、振り返り、佐野さんの、まあ、軸馬というか狙いの馬は何だったんですか？今回の狙いはですね、うん、軸が、13番だから13番、あ、はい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 、一番人気だった馬だ。あ、一番人気だったんですね。そうそうそう、逃げ馬ですよね。そうです、逃げ馬から、うん、逃げ馬好きになったね。そうなんです、うん、そう、一回その去年のあれで逃げ馬が取ったっていうので、ね、ちょっと味を占めたようで、はいはいはい、今度は一番人気だったピューロマジック。そう、ピューロマジックに干渉、はい、馬券の買い方として7番の枠、枠から行ったんですね。はい、はい、なんか逃げ馬ちゃんが2頭いらっしゃって、そうですね、ピューロマジックも朝からキングというのもこれ逃げ馬ですからね、はい、じゃあちょっと見てみましょうか、はい、おそらく先頭に立って逃げていくのはその、佐野さんが軸馬として選んだ13番のピューロマジックという馬じゃないかなと、はい、でもう1頭のね、同じ枠の15番の朝からキングという、はい、この馬も一応は逃げ馬です、はい、じゃあいきますよ、はい、これね、やっぱり逃げ馬がたくさんいるときに、うん、この間テームスパーだとジャングロでやったとき、金量の要は軽い方って言って選んだでしょ、はい、なんだけどこれはね、やっぱり13番が早いんですよ、はい、今初速が違いますって実況でもあるように、でそれを分かってるから15番の朝からキングはもう2番手で行こうって決めてたみたいですね、はい、うん、もうだから逃げ馬本当初速は逃げてますよね、はいはい、だからオレンジの帽子が2頭でね、はい、狙いとしてはね、はい、最高じゃないですか、はい、わーって来た来たと思ってたら、はい、左回りの競馬場、中京競馬場の芝 1200m ちょうど半分、うん、ただね、もう見ててもらって分かるかもしれないんだけども、はい、内側がちょっと砂が巻き上がるぐらいの、はい、あー本当だ、そう、やっぱり長いことを使ってきてるから、はいはいはい、で前の週に雨が降ったんですよ。なるほど。で不良馬場、重馬場って言ってぐちゃぐちゃの泥田みたいなところでレースやったから、はい、内側はねさらに荒れてたんだね。なるほど。でちょっと見て、緑が綺麗なところを外から追い込んでくるすごい馬がいるわけ。18が。そう、もう7枠はちょっと苦しいなっていうところで、18番が抜け出して、17がそれをかわして、さらに1枠がっていう。難しかったです、これ。そうなんですよね。これ、いろんなことを考えないといけないレースでも確かにあったので、ちょっと難しかったかもしれないですね。はい、逃げ馬は、うん、とにかく前に行くから、はい、逃げ馬から行くっていうのは、一つ形としては、うんうん、絶対にありの予想方法だと思うんですけど、はい、ただ、この間も、森永麻耶先生と一緒にやっていた、はい、逃げ馬いっぱいいるときって、僕が行く、私が行く、僕が行く、私が行くってなると、オーバーペースで、無理をするから、はい、へーってなっちゃう可能性がね。まさにそうでした。うん、そうなるとどういう馬がいいって言ってましたっけ？そうなるとちょっと後ろにいる馬さんだから、うん、差し追い込み系ね。差し追い込み、うん、そうそうそう、はい、まさに東進マカオはそんな感じではあったんですけど、ただこの東進マカオって今中京競馬場ってどう走ったかっていうと、うん、時計の針と逆回りで走ってたでしょ、はい、左回り、そうそう、左回りなんですよ、うん、実はこの東進マカオは左回りにあんまり両席がないんですね。特にこの中京競馬場はね、はい、4回走って4回とも馬券に絡めてないんですよ、うん、
当。ただもう芝1200メートルのその重賞というのをこの馬過去に全部右回りなんだけど3勝してた。はい、3つも勝ってる馬。なるほど。距離としては勝ってる、うんうんうん、なんでそれを信じてる人は、うん、いや豊島カオ強いよって、うん、4回ダメでも5回目は大丈夫じゃないって信じてくれていたのか、か一途が、うん、一途が叶った人たちは勝ったわけですね。そうそういうことなんですよ。あ、難しかったです。じゃあもっともっと競馬を知ってもらうために、はい、今日はですねクイズを用意しました。はい、題して競馬クイズ。おー、そのまんまありがとうございます。いきます、第1問です。はい、はい、早速、はい、早速、はい、JRA の競馬場は全国に何箇所あるでしょうか。あ、やばい。でも結構たくさんあると思うんですよ、うん、はい、私一回あの競馬場間違えちゃったことがあるぐらい。言ってたね。そうなんです。東京と中山を間違えた。そうです。なんか分かんなくなってきた、うん、じゃあ大丈夫、当てずっぽで言ってごらん。10箇所ぐらい。さすが。え、てってて、すごい、本当に。すごい。北は北海道の札幌、函館、はい、本州に降りてきて、はい、福島、それから新潟、千葉県の中山、ね、で東京、愛知県の中京から京都、兵庫県には阪神があり、はい、九州、福岡県に小倉がある、はい、全部で10個あるんです。はい、10ある競馬場がどれもすごく個性的で、はい、さっきの右回りと左回りが違ったり、はい、その最後の4コーナーを回ってからゴールまでの部分を直線っていうんですが、長いとか短いとか、うん、坂があるとかないとか、とにかくね、あの全部違うんです。なんで競馬はめちゃめちゃ面白い。すごい。第2問です、はい、レース中にジョッキーが身にまとっているカラフルな洋服のことをさあ何というでしょう。ヒント、ほにゃらら服。え、ほにゃらら服。はい、そもそも今から何しに行くの。レースですか、うん、レースは何。レースは試合。あ、そんな感覚でもうちょっと頑張ってみる。憧れの人とデートに行くとしたら、はい、今日着ていく服はほにゃらら服だ、勝負服だ。これね、服飾っていうふうにも言うんですけど、はいはいはい、これあの実は JRA の場合は決まっていて、はい、色は13、で模様も決まっていて、それをうまく組み合わせて、で馬主さんデザインなんです、はい、そうなんですね。だたくさん強い馬を持ってる馬主さんの馬が出てくると、はい、あれなんとかさんの馬じゃんみたいなのが分かったりもするようになるっていう、ね、そんな楽しみ方まで。そう、第3問です。グレードによって格付けされた競争を重賞競争と言いますが、その最上位にある G1 レース、はい、最も高い賞金はいくらでしょうか。単純にその1着優勝賞金はいくらでしょうか。一番高いので優勝賞金っていうのは、うん、はい、誰に支払われる。いい質問ですね、はい、実はその優勝賞金では決まっていて、そのうちの 80% は馬主さんに入る。はあ、その 20% は聞きますね。10% は調教師さんに入り、 5% はジョッキーがもらい、 5% は日頃から馬のお世話をしている厩務員さんがもらう。なるほど。でもほとんどが馬主様に行かれる、はいはい、そうです。どんぐらいだろう。 G1 ですもんね、うん、一番トップオブトップの大馬さんのレースですもんね。 そうそうそう、はい、それの高額な賞一番高いの。ちなみに2つあります、ジャパンカップとクレニアル有馬記念、はい、有馬記念、この2つのレースが高いです。すごい、もうみんながね、国民がみんなこう注目する試合ですもんね。そうそうそう、レースです。でもなんか奥はする気がします。奥はします。そのヒントもいただけてる。どうだろう。 3億円。はい、足りなそう。もっと言っていいかな。あ、いいよ、どうぞ。もっと言っていいんですか。5。お、さすが5億円。ペッペペーン。すごい、5億円です。夢あるでしょ。すごい、ね、じゃあ最後の問題です。はい、はい、JRA のレースです、うん、これ距離なんですけれども、はい、一番短い距離は何メートルで、一番長い距離は何メートルでしょうか。ちょっとカンニングでもやっぱ1200とかはあるんですね。1200ありますよね、この間のセントール1200。それより短いのあるのかな。あ、どうだろう。10箇所あるからな、うん、でも意外といい着眼点ではあるんだよ、それ。本当ですか、うん、何メートルかな。カンニング一番短いのが1200っぽいぞ。お、じゃあファイナルアンサー。短いの1200だ。短いの1200から、はい、じゃあ長いのは一番大きくて3000とかですか、うん、一番長くて3000。ファイナルアンサー。なんか違いそう。はい、正解は、はい、1000メートルから1000もあるのか。3600メートルまでです。長い、はい、長い、ね、
3600m のことをマラソンレースって言われて、ステイヤーズステークスって距離が長いところを走るお馬さんのことをね、はい、ステイヤー、ステイヤー、うん、で短いところを走るお馬さんのことをスプリンター、あー、なのでスプリンターズステークスっていうレースもあるっていうね。そうでね、実はさっき競馬場ごとで考えてて、それ意外といいよ着眼点はって言ったのは、はい、新潟競馬場だけ一直線で 1000m っていうレースがあるんですよ。でステイヤーズステークスっていうのは中山競馬場にぐるーって2周するの。そうですね、そうそうそう、すごい、そうなんです、そうなんです。で距離が短いから重賞としての格が低いか、距離が長いから高いかっていうと、もちろんそうじゃない、うん、で 1600m が基幹距離、根幹距離としてあって、それを 1600m1 マイルなので得意な馬をマイラーっていう、そうスプリンター、マイラー、ステイヤー、覚えます。これ使えたらなんかちょっと中級者になった気持ちになりますね。本当ですね、難しかったっす。次回は前回森永先生がやらなかったちょっとこう予想の要素を説明していきたいと思うんで、頑張っていきましょう。追加要素ですね、頑張っていきます。ということで次回も皆さん見てください。はい